ロハス TV の時間がやってまいりました。今はですね、お袋をですね、ちょっと病院に連れてまいりまして、それで、車の中で、待ってるというような、そんな時間帯です。ですからなんかこうちょっと暇なんでね、どうしようかなと思ってたら、ポケットの中に、この現代版打ち出の小槌バレルコアっていうのが入ってたので、まあちょっと余った時間というかですね、待ち時間で、これの現代版、打ち出の小槌バレルコアのご説明をさせていただきたいと思います。これね、もう随分昔から発売になりまして、私もかなりの数をですね、皆さんの方にお届けしました。その中でもまだ未だにですね、私ずーっとポッケにですね、毎回入れて、皆さんに、なんかあればですね、音するでしょ。こんな形で、振ってあげるんですね。すると、手のひらとかに振ると、なんかですね、風が来たとかピリピリするとか、なんか暖かくなったとか、人それぞれ感じ方が違うんですけれども、何も穴が開いてるわけではないんです。そうです、それが波動なんですね。だからそれぞれ人が感じる感じ方っていうのは違うんですけれども、何か感じる、何かお潮が振られてるような、そんな気がするというような、それで、波動が変わりまして、そして運が良くなるような、そんな感じがするんです。先日、倫理法人会というところで、オリエンテーションというかですね、なんか女木島に行って、なんかゲームがあったんですね。それで私、シャカシャカシャカと頭の上へ振ったりですね、体に振ったり、いろいろこう運を高めていってました。すると何でしょう、1位になってしまったんです。そしてフィファーレっていうんかな、一瞬でお湯が沸かせる、そんな、まあ、ものが当たったんですよ。ですからですね、まあ、それはこれだけのおかげかどうかはちょっと分かりませんけれども、私はこういう風な形でやって、ナンバーワーンっていう風になったというのはすごいことだと思うんですね。ぜひね、この現代版打ち出の小槌、バレルコアをですね、令和2年度、年始めから使っていただいて、運のいい年に、してください。令和は自分で運をつかみ取る時代でございます。それではさよなら。まだお袋出てこないな。